ですね、ナキリさんね、ちょっと鬼の漫画のあの人みたいにちょっとなっちゃってますけども。怖い。怖い。あ、聞こえました。怖いって言ってますね。ってことね。もう一回です、キリさん。やめてください。逃げないでください。やめて、クみたいな。なんか、わかる。そっちやばいキリさんキツネのフェイクパーだったかもしれない。ファー好き。そらよし。ちらっと。そう喋りたいですか？別にいい。今日もマジで。今日本当に全部ハーモニカで終わらせる気なのか。楽しかった。怖かった。怖かった。いや、またじゃあちょっとハーモニカホラーもやってもらって。みたいなやめろ。終わりました。終わっ